ダッシュでございます。どうも、武田でございます。一段目で、よしきでございます。ガチでムカついてます。本当に憎しみがふつふつと湧いておられます。私湧いておられる。マジで何があったか、ポスター出すか。いわきサンシャインマラソン、おい、いわき市どういうことや、お前って言っちゃった。お前って言っちゃった。ちょ、待って、本当にこれ、どういうこと？いわきサンシャインマラソンの公認ゲストランナーを勝ち取ろうって言って、二人で頑張ってきたんですよ。一年目も、笑いあり、涙ありの感動のゴール。で、二年目も、周平の超大幅自己ベスト。今年は本当に何かあるぞと。三年目、俺一番ちっちゃい。そこ来たかと。やばくない？これ一般ランナーです。2年間いわきのために頑張ってきた男が裏切られる。これは遺憾ですよ。市長カンカンです。私一般ランナーでいわき市に張り出されてる晒し者です。本当に恥ずかしいから。なんならお母から電話かかってきて、あんた大丈夫？本気の心配の母ちゃんから心配されてるの。周平さんは公認ゲストのおめでとうございます。ありがとうございます。ただ、これ二人で協力して、なんとか市長に物申したい。そうだよね。それはちょっと言うわ。その気持ちもわかるし。今年も物申します。すごいよね。3年間物申した男たちは多分、いわき市にいないよね。そんなことよりだよ。そんなことどうでもいいよ。3週間動画上がってないよ。約。これさ、はい、サブってねえから、マジで。これ、ほんとちょっと、まあ、マジで、ごめんなさい。これ言いたくて。うん、これ俺から説明していい？最後ね、富士山の動画と、ヨシキの財布なくしたっていうトレイルの動画2本で終わって。あの動画で、ヨシキが110キロトレイルマラソンチャレンジしますという話で終わりましたよね。はい。あのタイミングで、動画上げたタイミングでちょうどトレイルがあったんですよ。でそれも編集終わらせました。超大作です。超大作ね。終わらせたんですけど、やはりお母様とトレイル主催者に協力していただいてる素材なので確認が必要です。かなり26区2段階認証が必要です。確かに確かに。今回はなので滞ってます。ここがはいなんですけども、8割ぐらい来てるかな。ゴールはもう、うん、もうちょいです。本当にさらにです。そのトレイル終わった後も我々編集続けてますから、約もう6、7本の動画が、いやすごいよ本当に、はい、今日からか分かんないけど、トレイル上がった後はバババババババーンって連続の嵐になりますので、そこは本当許してほしいなと。いや申し訳ない本当に。これは誰も悪くないから。そうですね、うん、動画上がってないよってことの経緯伝えさせていただくとともに、ともにね、とりあえず一回いわき、いわきでね。じゃあ早速行きましょうか。はい。これはやったなっけ、向こうで。やったっすね。やったか。はい。これもう後取りってことはバレてます。来たね、いよいよ。エントリー期間が10月15日までらしくて、うん、その前にこの動画を上げて宣伝してくれって、そういう魂胆らしい。なのに、そんな人を一般案内呼ばわりしやがって、どうですか、これは。相方としては、もうちょっとやり方あったんじゃないかなと思いますよ、運営の方も。ひどいよね、本当にマジで。ずっと俺は、俺も言うんですけど、一緒になって言ってもらえる？助けますよ、まあ、2年間の、これは。実績があるから。だから一回、まあ俺も言うけど、うん、まあいつものようにちょっとガツンとこう先陣を切ってもらって、はいはいはい、まあそれはもう友達ぐらいなんで、飲み会とかも全然誘えば来るぐらいにはなってるんで、うん、ちょっとは、うん、めちゃくちゃ仲良いわ。来ました。はい。はっ。おお、こんなのでね、機嫌は治りませんよ。青ピノキオや。そうだね、お願いします。本当にそれも、まあ、僕もがっつり言いますわ、それは。あ、本当に、はい、言ってくれる。はい、全然めちゃくちゃ心強いわ、本当。市長との直談判いきましょう。参りましょう。ダッシュで行こうぜ。シュウエさん、まもなく始まるんですけど、ちょっと会場の様子見ますね。ベストランナーが卒業アルバム、あの、いなかったやつみたいな。あの、よかったね、右上じゃなくて。右上だと思って。右下です。右下ならギリ大丈夫。変わらん。去年よりだってちっちゃくなってるでしょ。そうだよ。あれかにちっちゃい。去年よりも。まあ、もう任せてよ。はい。それ言うよ。そうだね。すみません、今日よろしくお願いします。お願いします。でこうぜ。どうも、武田でございます。刻んでいこうぜ。よしきでございます。よろしくお願いします。すごい。
いです。すごいですよ、はい、市長本当に良かったですよね。予想した以上にね、素晴らしい。本当想定外。行政が使っちゃいけないですけど素晴らしいと思います、はい、これはもう認めるしかないのでしょうか。私もね、あの約束をしてしまいましたんで、まあ男の約束ですからね、公認ゲストランナーということで昇格を。ありがとうございます。皆さん公認いただきました。公認いただきました。今日盛り上げてもらってもいいですか。見てもらっていいですか。ゲストランナー、ゲストランナー素晴らしい。野口みずきさん、橋岡ゆきさん、お、そして TKD トランナー、TKD さん。僕なんいっぱいランナーになってますよ。はい、いやちょっと市長これ気づかなかった。いや、私じゃなくて多分担当の責任ですよ。TKA プロジェクト2人で怒ってますね。いよいよ市長、これはいっぱいランナーですよ ね。いっぱいランナー僕もがっつり言いますわ、それは。あ、本当に、はい、言ってくれる。はい、全然めちゃくちゃ心強いわ、本当。普通に、なんかあそこに丸入ってるだけありがたいと思ったわ。丸ですね。もうちょっとやり方あったんじゃないかなと思いますよ、運営の方も。お前やめろって。ちょっと分かりました。パンデ付きで BKB と勝負して岩城サンシャインで僕が力走したら公認ゲストランナーっていうことでいいですか。いや、ちょっと力走ってちょっともう言葉がいい。相当ね、今クリアリーさせたよ。僕はちゃんと数字出しましたからね。そうですよ、2時間スターをつける。マジっすか。いや、だから今年多分フルマラソンの練習してないんですよ。はぁ、まあ、4時間50分とかだと思うんですね、今現状の力。はい、はい、なので僕が、まあ、そこから2時間早ければいいんで2時間50分とか。あ、なるほど。岩城サンシャインマラソンのコースでこれやったら結構すごいです。すごいですよね。はい、もしかしたら、もしかしたら今聞いてる会場の皆さん、これよしきボコボコにしていいですか。僕2人で公認ゲストランナーになるって始まったのがこのサンシャインプロジェクトでしょ。師匠、ここは容赦なく言っていいんですよね。これは本気出したら本気で言っていいんですよね。いや、でもあれ、岩城サンシャインマラソンのご当地の映像とか魅力も伝えながら彼は走る。あ、そうか、そうか、そうか、まあ、そこも全然出してもらって手を抜いて走ったら首で何でしょ。手を抜いて首で走ったら首で何でしょ。後ほど LINE も交換しようかな。皆さん、目標としては何分ぐらいで走りたいとかあるんですか。2時間ってことか。僕は4時間切ったやつです。4時間切れば、まず2時間切りじゃないと無理なんで。じゃないと、はい、それぐらいの。じゃないと、そうですよね。めちゃくちゃ今までの自己ベストっていうか、これ僕2時間42分なんです。あ、それ知らなかったんですよ。なんか、いや、私と同じぐらいのタイムだと思ってたんで。市長って今どんぐらいの走らんの。私はね、あのフルマラソンでは自己ベストは5時間半ぐらい。市長、はい、今回、公認ゲストランナーに、私、武田を選んでいただいてありがとうございます。はい、もう頑張ってくれましたからね、おめでとうございます。一般ランナーがあんま話しかけんだよ。いらない、本当に本当に。おおおおおおお、絶対これは喧嘩で出します。喧嘩で出さん方が、はい、いっつもめちゃくちゃいじってるので今日やられるよしきがちょっと気遣ってるじゃない。いつもめちゃくちゃいじるのに。武田のいじりとは違う、なんかソフトな感じ。そうですよね。期待してるよ。もっと写真大きくなれるようにね、はい、頑張って。あの結果が全てだから。じゃあこの QR コード、はい、読み取ります。はい、よーる。あ、じゃあマイ QR で。友達やん。武田です。あ、来た、ブロック。じゃあブロック。あー、ちょっと待って、あれですよね、公認ゲストランナーになるとLINE 交換できるとか。そうです。あ、それ、そうですね。そうですね。私は YouTube をその活動の中でも、うん、されてるっていうところで。お、市長 YouTube やってんの。いや、だってさ、でも2年前から、うん、その市長そういうのやった方がいいじゃんみたいな、うん、いうムーブがちょっとこう、あ、確かに、なんか僕らだけじゃなくてコメント欄でも結構あって、このスピードでもやってるわけだよ。確かに。普通やるかって言ってこう、なんかやらないじゃん結局。はいはいはい、でもしかもなんて言ったかっていうの、ちょっとアドバイスをもらっていいですか。僕もね、政治のチャンネルと結構見てますから、はい、ちょっといきますよ、ガツッとね、はい、ただね、122人しか通ってない。あー、これ今回の動画で1000人いきましょう。
1000人ね。1000人、はい、まずこっちですね。あ、そうそうそう、あ、そうそうそう、わかりました。これをちょっと僕確認してあれこれ言います。あ、そうそう、はい、これですね。これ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 、はい、これですね。はいはいはい、先生月1投稿、今のところ。あ、月1投稿、月1投稿ですね。はい、わかりました。えー、見たい、面白そう。でそれちょっとさ、なんかダメ出ししてほしいんだ。確かに。もうちょっとさ、演出がこうした方がいいと思う。はいはいはい。あー、好きよ。これ尺が短すぎます。短い、はい、短い。どんぐらいだと思う？あの本編に上がってる方で、そのショートじゃなくて本編に上がってる方、まあ6分とか。あ、7秒7秒。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またのご機会に、さようなら。 あ、こっちだ。OK。 うちの人はやっぱなんでしょう、トークが面白い、うん、そこはやっぱり生かすべきですよね。あ、そうですか。はい、確かに、なんかいわきのご当地をさ、うん、食ってみたみたい、食べてなんか喋るとか。なるほどね。ちょっと今度コラボしましょう。コラボしちゃって、はい、コラボしましょう。はい、はい、全然来るんで、うん、はい、確かにそれ面白い。はい、シュークリーム食べたら一緒にやりましょう、早食い勝負、早食い勝負。はい、ということで、まあ、一通り岩木さんとの茶番どうでしたでしょうか。皆さん全然怒ってないです。本当に毎年ありがとうございます。今年もね、岩木サンシャインマラソン僕らで精一杯盛り上げますので、10月15日までエントリーできるみたいなので、岩木サンシャインマラソンにこの動画見てちょっとでも興味持ったよっていう人はぜひともね、こうチェックしてエントリーしちゃってください。めちゃくちゃ増えてるらしいですよね。ね、昨日も感謝のメールが来ました。はいはいはい、今年の人数去年よりはるかに多いですっていう連絡来たので、これでもやってるし、俺らもちょっとはね、これはやってるよね。数パーセントあるでしょ。うんうん、一昨年去年の動画のおかげか分かんないけど、日本のフルマラソン魅力度ランキング4位。お、これすごくない？これガチですごいわ。全国のいろんなマラソン大会の中の上位4位です。そこに裏切られる。この動画を見ていいなって思った人はチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。お願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。